さあガーキャンゲージができたんですけど、このユダの 2B がガーキャン取ってもリターン取れないんですよね。まあ、ちょっとどっかで、お、うまそう、あとこうやこれで部下を殺しながら、ただ部下を片方殺されてもうまい。ユダはあれですかね、自分画面端でハート側が当てみとるとちょっとリターン取りづらい、難しいっていうのが多分あるのと、あとちょっとハートがジャンプできない理由っていうのが、着地硬直があるんでユダ側に着地を刺されるパターンが多いっていうことで、これかなりきつくないか見ててちょっとな。ユダハートどのくらい積んでいますか。一応今さっき統計取ったところ 8-2 から 9-1 の間ぐらいかな。さあということでまず1本取っていく。これ相当きつい感じはいや本当にしっかりやってるユダとハートって一番組み合わせきついまである。 2P 関係ないって言ってたもんな、 KI さん。 2P 固定で、ハート固定でいいですかって言ったら関係ありませんって言ってる。さあ外人さんも見てくれている。そう、この下段がね、まずあの当て身も取れないし長いし、ハートかわいそう。そう、あのユダのバニめちゃくちゃ強いんですけど、あの相手が空中、あ、バニをガードする側が空中にいるとあれなんですよね、アジオラがしないといけない状況が出てくるんで、カメバニとかが。さあこれは別に殺しきらなくてもずっとこうやってチクチクと部下を置きながら、これ位置取れるマジで位置取れる。まあ確かにあのさっきねジャンプ攻撃とかはちゃんと当てみとってリターン取りそうな気持ちはあったんですけど、さあここで受け身を取るとそうですね、ダムがさざ波が来るのでなるほど、ちゃんと星をしっかり取って2本目が KI さん、うん、ダムジャンプした時点で終わってる。ダムを多分そうね地上でガードせなあかんけど、だ今度ね、皆さんご存知のハートさん切り替え、ガード切り替えが下から上にできない手玉であるんで、まあこれ相当積んでるな。でもそう、受け身取って負け確だし、多分ダムのさざ波がそのままあれか、ヘビーとかもあるからマジ積んでるんだなこれ。さあしっかり BD からバニが地上ぐらい、ラオウとハートはつなげやすいので、さあこれコンボミスではなくて相手にゲージ溜めさせないまま一生自分が攻め続けると。ケアイさん心痛まないかなこれ大丈夫、鉄のハートでやらないとなんか悲しくなるんだけど。これさあこの見てください、ゲージ状況、星を3にしつつ相手のゲージが1個かつ満タン、自分は満タンと。そう、今のも、ギリギリヘビーの先端でやると、まあ、ガーキャンしてもダムのさざ波が言うことないんだけどこれそうそうそう、なんかあの終わってるシーンが多すぎて、その1個説明してると3つぐらい、なんか怒涛のごとく終わってる状況が、受け身取れないとか取らなくても死ぬとか。やっぱこの下段ですね、下段の 2B が当て身取れないっていうのがかなりきつい。ガーキャン当て身も普通の当て身も取れない。これ大丈夫、20先しても1取れるかそう、今のもあれですね、さっき言ってたあのハートとラオウは、ガード切り替えがちょっと遅いので、テーダーを他のキャラより早く切り替えないとテーダー BD、 今みたいな BD を食らってしまうんですよね。さあこれはワンチャン来たのか、来ない。さあこれはもうダムすら使う必要ないと。さあ今の上りジャンビーは絶対ガードできません。入れ込みで立ち位置でガーキャンするとかができるんかもしれないですけど、さあここで来ましたハートのプロ、ハートのプロ、ちょっと今
はい、今のところ負ける香りがしないです。ラウンド取る香りすらさあ、しっかりガキャン味がし、ガキャンじゃないアメバには味がして、さあちょっときついっすな今のも一回さあまず4本取っていくのは KI 1ラウンド取るのがまあさあ今元住さんですね、多分全国で一番名前の売れたハート様がどんだけきついかを教えてくれましたけどサムスピみたいな自決があったら即自決するとさあこのニリバニきついですね。でまあユダのさっきの下段もきついんですけど、まあバニも強くて、でさらに言うとエンビーがこのゲーム屈指の有利フレームを取れる、かつなぜかアテミーを取っても総裁になるという不思議な技ですね。さあハートがなんとガーキャンアテミーではなく部下を殺したくてガーキャンをせざるを得ないと。ただそれで部下を殺してもいつの間にか帰ってくる。さあ今のはうまいですね、部下殺す、あギリギリちょっと殺せない。さあアーマーついているところにこの距離を取られて、さあこれはノーリスクのまま2Bがきつい。さあそう、あとこのゲーム一応挑発っていうのが通常技を必殺技のようにキャンセルできるんですけど、ハート側がオーラゲージしかないので、まあ、ラオウとかもそうなんですけど、相手側のゲージを気にせず挑発ポン行くとかもできるところも強いですね。これアイスさん喜んでって言ってたけども他の組み合わせしてもよかったのかなさあ勝ったのは 5000KI。 さあちょっと両替。さあこれ見たことない10先のきつさなんですけど昨日、1% もないさあアイスさんが一応 99% 向こうが勝っても 1% 北斗神拳はあるよと。まあ 1% ない2万だからな多分これまあ全国で一番うまいと言われる元住ハートでさえ60中の3か4個俺も今3取れるんだって思いましたけどKI を疲れさせるしかないと。確かに60戦って 4時間ぐらい 3,4 時間押してるんだけど相手が疲れるまでコインを入れるというのが対策。さあこの10だけかつてないスピードで終わる予感がするいやーこれ相当きついですね。さっきちょっとマイケルさんが一応ちょっとした謙遜も含めてジャギトキよりもしかしてきついかもという話をされてましたけど、さあこれもきつい。まあ基本住所画面端なんで言うことがないんだけど、辛さを話すしかないんだよ。そこの部下を置いて 2B2B2B2D って置いてるのが相当きついですね。そうでこのゲームハートを、まあ、一応コンボを食らってもゲージが溜まっていくとはゆえ溜まる頃にはもう死んじゃうと。さあ今のはピヨってよかったかなっていうぐらいのピヨってダムを食らってよかったかなと。さあでこの部下が一人いなくなっても技相性がきつすぎて、おワンチャン来たんかな。さあもう長キャンすら入れない。さあこうやってオーラを削っていくしかない。
さあヒット確認レッパをヒット確認して、さあこの飛んだ時点でラオウもそうなんですけど、ああやって連打をするとですね何もできないとアーマーがついてても一応崩せちゃうんですよね。ということで、6本目取ったのも KI さん。配信時間何分だったかなさあこのあと一応剣王さんと先どっち先かじゃあ決めといてもろて、一応剣王さんのガチもあるんですけど、ワンチャンアイスさん他の人とやってもいいんだよね。え今60です。いや相当さっきも言ってました、俺1取ったら十分だって言ったんですけど、それすらきつい。今のタメバニはこのゲームガーフなんで、あのダガ突進が来た瞬間にああいう形になると、しかも今 KI さん多分あのブーストゲージ1本があの場に当たった後使うのが嫌で、あの単純にわざと追いかけなかったですね。さあいつの間にか星もなくなって、上段と見せかけた中下段をしてきて、悲しいなこれ。え、これセッティングした俺が元住さんからこれが絶対無理と。確かに無理、確かにもうあれ飛べないからガードして、ダムをさざ波ガードして上りジャンビーと下段されるだけでもう、あ、まあ、だ2発目を最速でガーキャンとかしないと、いやそうそれはその通り今後ろであれの時あれしたらいいかなっていう対策を考えてたんですけど、まあほぼ無理な上運ゲーという。じゃあそう、あの NB ですね、 NB の有利がありすぎてハート側が、何もできないと。さあ今のですね、ガキャンしても何にも起きないと。あ、うまい。さあ今のヒット確認場にはちょっと難しいな。一応多分もう言わんでいいんですけど、一応ハート側が 2B バニーっていう、まあ、相手を殺すコンボ、実は入れやすいキャラと入れにくいキャラめちゃくちゃすごい差があって、まあ、ラオウとかすごい入れにくかったりするんですけどさあ後ろのハート使い、全員一ハート使いから低ダビリ作ったやつ誰だよと低ダビリ最速、うん、上りジャンビー、ヘイダビーディーはね14ケンシロケン、ハイダン、ケンシロのテーダジャンビーとトキのジャンビーとユダのハイジャン、あ、まあ全部ハイジャンテーダは最速がその3キャラだった。さあいつの間にか終わっているその通りゲージ、まあ確かに技、そうユダの一撃が最速のゼロフレって言われる最速の技なので、ハートが技振った瞬間隠るの嫌な話しか出てこねえなこれ。もうちょっと希望なんかないかなさ、この開幕を触ればワンチャンというところですけど、おただ距離が離れていて、これ開幕の 2D は 2D 版には入れ込まれてるのはジャンプしようと何しようと何も起きないというところで、あークソゲーじゃねえあ早い、あーなるほど、開幕触られたら終わりって言ってるのにほぼユダガンが触っている。今のも相手がもうゲージ溜まっているんで挑発込んで、まあなんか本当の意味の挑発をしている可能性もなくはないんだけど、いや確かに
あれガーキャンしても今度あの脇がなくなるんでね突然のダガキャンやめて。さっきちょっと最速テーダの話したんですけど、まあ、最速テーダ難しいんですけど、ユダの場合ダムを打ってそのまま上りジャンビーとテーダ、あ、上りジャンビーと下の 2B が、いやーなんかいろんなしんどいシーンがあって話したいこといっぱいあるな。まあ今のもうまい、相手が前受け身を取ったので、しっかり潜ってジャンシュート、あれオラガ自体がもう張りづらいので。というわけで9本目 KI さん早い20やるのこれいや確かに100円でやったら便使えるぐらい1年間で金使えるような気がするなこのゲーム100円だったのか、死ぬそう、まあコメントでもガードは何も生まないって書いてあるんですけどもガード確かに何も生まないんですけどガードしなくても何も生まないんですよ。さあ早い、技を触れないような立ち回りされているところに崩されたらもう終わりなんですよ。さあこまめにさあ一番安い食らい方をしているものの安い振りをしているだけで、さあしっかり余らせながらコンボをしていく。 KI も今人読みがねうまい方なんでちょっとしんどいっすよ。あ、これもう10先勝ちでいいんだよ。完走したら10先勝ちでいいので。これで11、使わないといけないの、ちょっと使わなくてよかったけど、まあちょっと確実にねまずラウンド取るのが大事なんでね、もしかしたらあの2本目と勘違い、いや1ラウンド取ってたと勘違いしてる可能性も。さあこれ積みでは、これでヘビーで終わりでは愛さん、ケアさん今もしかして積んでました。10終わりです。10終わりです。あ、一応クレジット1入ったんで11やりましょう。11やりましょう。もったいないんで。さあ今のもう開幕にダムが出た時点でヘビーとタメバニと。それはそう。さあ泣きの1回ということで。まあ今のはちょっともったいなかったっちゃもったいなかったんですけど。まあ、1ラウンド取れたんでね、1ラウンド勝ちと言っても、さあこれで部下が片方死んでもまあどっちかがいるとね、まあ強いんですよねこれ。ちなみにまあやっぱ鼓膜の方が残ってる方が強いですよね。あの手打を読んで立ち振るとかしかできないんかな。さあこのよくわからない地雷のせいでせっかくのガーキャンを取ったのに、さあそう地雷を潰しても、さあ今のは暴れをしたんですけどしっかり KI が金 B を埋めてたんで、あっワンチャンあるんだよこれ。これはコンボを打たない。おー、うまい。これはどう、あと一応、あー最速コスリック。確かにゲージないからね。そうかガーキャン使ったら次のラウンドが厳しいということで、さあこれは鼓膜をしっかり殺して、あワンチャンあるんだよ、届かないよおっバニバニこれは最後つかみ1回ルートしか行けないから、ゲージがね、ああ
しかも今なんで鼓膜お亡くなりにならないの？これ積みでは？輪に重ねて、でもう一回輪に、お、さあこれで星がもうなくなるので、あ、体力でなかったのは K.I. さん、ありがとうございます。一応一言もらっていいですか？一応一言だけもらっていいですか？これが普通と、ハート使いから。じゃあ先アイスさんから。コンボ練習します。以上。まあこういう組み合わせなんてしょうがないっすな。ありがとうございました。これやった方がいい。ジョージ帝王が実は結構きついっていうのと、まああとは多分 2D に直画がキャンやるぐらいしかないんじゃないかな。知ってます知ってるけどまあそれ以前に俺がダガードスイッチ置いてますからね。こういうハート戦に関してはダガードスイッチがマジで強いんで、うん、あれで壊しペシペシがどうしようもないんで、あと前ジャン様子見からのジャンビ、前ジャンプがマジできついんで、前ジャンプにまあダンクとか置かないと多分何もやることないですね。あとはまあ一応コパンで最速コパンで 2B に勝ったり負けたりはできるから、総裁とか、そうですね、タチ B で総裁になったり、まあ、2A とか、そうですね。で岩当てたとこでコンボはできないんで、こっちはその当たった岩の受け身でゲージ貯めるっていう目的でやってるから、うん、っていう感じですね。まあ珍しい組み合わせだから、まあある意味面白いのかもしれないけど、